孫悟は関羽に対し武威を示すも慶州の奪還には至らなかった。呂宿は事前の手として関羽と講和、両者の緊張状態を回避する。孫権の呉、劉備の蜀、両者の命は危ういながらもその形を保った。その翌年、曹操の魏が漢中の長老を討ち、その一帯を制する。破蜀から漢中を望む劉備にとって、そこに翻る曹魏の旗は脅威。劉備はこの状況を打開すべく孫権のもとへ使者を派遣。慶州の一部の返還を条件に曹操の背後をつくよう要請してきた。したたかなる劉備、しかしそれを利することで得るものもある。曹操が漢中に目を向ける今こそ、魏との戦線を押し上げる好機。孫権は出兵を決意。関寧、両党、呂宿らと共に揚州を進む。高き孫悟の方向が合肥の大地を震わせる。へえ、この両鉱石の出番ってわけかい。殿、いいんですか。劉備とは命があるとはいえ、この合肥攻めは。ああ、奴らの方便だな。大方漢中を取りたいと言ったところだろう。だが構わん。劉備を入れての天下二分の計。こうして曹操を揺さぶるのがあるべき形だ。なるほど、持ちつ持たれつってわけですか。まあ、こちらが利用するより先に利用されるのは少々悔しいかな。そこは貸しってことですかね。細かい話は関係ねえ。喧嘩ってんなら腹据えて突っ込むだけだぜ。ち、あんたな、少しは考えるってことしろっつう。いや、関寧の言うことにも一理ある。敵の首相はあの長領。この戦、覚悟と先進なくしては望めん。うん、我ら孫悟の部、全力を持って当たらねばならんな。うん、太子侍たちが部を示すならば、知略は私と呂宿に任せてもらおう。おう、周瑜殿、お体はもう良くなられたのか。ああ、心配をかけた。敵の陣容や地勢など周遊殿と俺で司祭につかんである。関連、両党、俺たちの話をよく聞いておけ。二人とも突っ込むだけでは能がないぞ。いや、だから一緒にしないでくださいよ。よし、行くぞ。孫悟の治癒、この合肥にほとばしらせるのだ。この戦、対極的には漢中との二面展開か。守備よく運べば曹操の勢いは弱まるな。さすれば次の火種は関羽のいる慶州か。あの地を制すには。いや、いかん。まずはこの眼前の戦に集中せねば。劉備はこの戦の大火に慶州を返すという。さすがの関羽もその命には背けまい。あとは守備よくこの合肥を取れば、天下の趨勢一気に我ら孫悟に傾くやもな。
合肥を取れば呪春の守りが厚くなる。孫悟の地盤を固めるにはいい一手だ。天下二分の先の流れがどうなるか、ここが分水嶺となるであろうな。それに蜀と協調すれば将校も安心するはず。たまには兄らしいこともしてやらんとな。敵の長領とかってたっけな。話聞くと結構なやつみてえだな。へへ、こりゃ面白くなりそうだぜ。菅紅葉の喧嘩見せてやら。合肥城を守る長領は乱世に名だたる武人。敵は貨幣とはいえやすやすとは勝てんだろう。だがなればこそ俺もたぎるというもの。まことの武人との戦、命を懸けるに値する。さあ行くぞ、我ら死力を尽くして戦うのみ。敵は我らの大将正式教を狙ってくるはず。我らは先にそちらの危機を除きます。おいあんた、頼むから足を引っ張るなよ。あんたの考えなし。いざ参る。敵の大将の超訓練が立たん。うるせえな。おめえこそ下手打ったりするんじゃねえぞ。長領の元へは行けぬか。北より大回りするしかないようだ。孫悟などに私はせぬ。城を攻めれば長領も焦って出てこよう。我らはこのまま合肥城へ向かうぞ。孫権殿は今大しく戦っておられる。ならば俺はこの戦に神明を落とす。孫作殿の道を継ぐ若き虎の総賀となろう。ここまでだ。もう相手に頼む。
の務めなの。
子が。このままでは皆が逃げられない。この先は行けないみたいだ。崖を登って逃げるしかないか。発動を開く。拙者は徐孔明。やけどするぜ。目に覚えあらば相手願う。ありがとうございました。これよりはしごを準備いたします。敵将撃ち取ったよ。見事だ。その調子で奮戦せよ。そこまでだ。貴公は超文言が逃がしはせん。殿、ご無事で何より。うん、皆のおかげでな。お前たちも無事で何よりだ。ちくしょう、まんまとやられちまったぜ。たく、どこかの誰かさんがもうちょっと賢く動いてくれりゃあね。やり直したいね。まったく孫悟の力は本当はこんなもんじゃないっつーの。落ち着け二人とも。今日は敗れたとはいえまだ戦乱は続くのだ。生きて戦い続けるお前たちがその調子では散っていった者たちが安らかに眠れんぞ。ああ、両毛の言う通りだな。ここまで私たちは多くの仲間の犠牲の上を進んできた。それを無駄にしてはならん。進むぞ、みんな。強くなるぞ、今よりも。先に散った者たちの思いとともに、我々は乱世を超えるのだ。大国宗義、その壁は高く厚かった。孫悟の将士は前線するも、魏軍の前に撤退を余儀なくされる。敗北。その痛恨の思いが誰しもの心をよぎる。しかし孫権は、若き孫悟の当主は顔を下げることはない。父孫文代が兄孫白府に託し、そして兄が自分に託したもの。三代の志はただの一度の敗北で砕けはしない。再起を誓い、孫権は軍を取りまとめる。華北の曹操、覇食の劉備、そして江東の孫権。二分、いや三分された天下を制し、次の時代へと進むため、若き虎の戦いは今新たな局面を迎えようとしていた。幸いにも劉備めは漢中で前線を続けているようです。これに同調し
我らも曹操の力を削いでいきましょう。よっしゃ、こっちはいつでも喧嘩上等だぜ。もう負けるわけにはいかないっつの。それが我らのなすべきことならば、すべて切るまでだ。我ら内なる牙の折れるまで、竹木虎の血の枯れるまで行くぞ。孫悟三代の志、必ずや果たしてみせる。